な。皆さん本当にありがとうございました。本当に皆さんありがとうございました。それこそ公務と選挙活動、この2つのどうしてもやらなければならないこと、本当に皆さんにお支えをいただきまして、ここまでやってこれました。まずは今度の市長選挙で市民の皆様からご信任を賜りまして、3期目引き続き市政を担わせていただきますこと、心より感謝を申し上げます。ありがとうございます。これまで2期8年、一人一人の幸せ、これを何としても作り上げたいと、その1年で今日まで勤めてまいりました。そうした中で行政の運営の難しさ、またその時々でさまざまな事案に対して即座に対応しなければならない、こうした常に緊張感を強いられる、こういった環境の中でこの8年間勤めさせていただきました。市民の皆様から8年前にいただいた信任、そして2期目続けろというご信任、さらに今回3期目に向けてしっかり頑張れという思い、これをしっかりと胸に皆様方のこれから一人一人が幸せを感じられる、そうした村上市を作り上げていくためにしっかりと頑張っていきたいというふうに思っております。今この選挙戦において私は復旧復興、災害からの復旧復興、これを政策の一つに掲げさせていただきました。それとこの村上市民、すべての市民の皆様の生活、これもしっかり守らなければならない、こういった意味において一人一人が本当に日々幸せを感じられる、そうした市政運営を担わなければならない、この2つの大きな政策目標を掲げながらスタートをさせていただきました。村上市はこの2期8年の間で大きくその可能性を広げました。それは私が行政の中におりますのでよく分かっております。この広げた可能性をさらに高める、そしてここで暮らしていることに誇りを持って、ここで暮らす次の世代にしっかりとつないでいける、そうした村上市を作り上げる、これも政策理念に掲げた大きな柱であります。村上市、持続しなければなりません。持続するために今私は第3次の総合計画の中で村上市を一体として、これをしっかりと、この村上市の土地をしっかり利用することによって、これからの村上市持続させていくんだという強い思いで総合計画スタートをさせていただきました。その中の大きな柱が日沿道であります。日沿道、村上市を縦貫するこの大きな高速インフラ、この高速インフラに設置する村上市全体としての拠点づくり、これを進めてまいりたいというふうに思っております。特に今目下の課題として道の駅朝日、これを中心に、さらには道の駅上林、道の駅散歩、これをですね、連携をさせていただきながら、日本海側の国道軸、これを縦貫する高速道路、その拠点づくりを進めていく、そうすることによって村上市が日本海側の拠点になっていきます。そうした強い村上市を作ると同時に、中長期的な視点では2050年のカーボンニュートラル、これを目指して現在村上市はゼロカーボンシティ、これを宣言をさせていただいております。これは将来にこの村上市をどう渡していくのかという大きな課題であります。その中で洋上風力発電事業もいよいよスタートをします。我々は絶対目を背けてはならないのです。やらなければならないこと、これから将来にわたってどういった街づくりをしていくのか、
その視点を絶対忘れてはいけません。目下の課題は、目の前の課題は災害からの復旧復興であります。短期的には道の駅のリニューアル、さらには村上駅周辺の街づくり、今スタートする洋上風力発電事業を関連させたさまざまな産業を育成していく。それと村上市にはもともと農林水産業を中心とした基盤の産業、この強いものがあります。これをトータルでしっかりと底上げしていく。それが村上市の体力になります。行政力になります。この強さをですね、しっかりと確立をさせた上で、将来に向かってこれからの子どもたちに村上市を地球環境に優しい、そうした誰もが住みやすい、誰もに選択をされる、そういった街にしていくこと、これが大切だというふうに思っております。総合計画の中では5つの柱を掲げさせていただいております。子育てと健康、安全で安心で豊かな街、そして魅力あるにぎわいを創出する、さらには子どもたち含めて人材を育成する教育、里育と村上市は称しておりますけれども、里の育むです。そして何よりも多様性をしっかりと認め合う、そうした優しい地域づくり、これが必要だというふうに思っています。そのための5つの柱、現在総合計画スタートさせていただいておりますけれども、これを一つ一つ成し遂げていくことで村上市は完成に向かいます。私はその道をしっかりと皆様からいただいたご信任、これを力に変えさせていただいて進めてまいりたいというふうに思っております。引き続きこれまでいただきました皆様方からのご支援、心より本当に心より感謝を申し上げながら、また今回の選挙戦でさまざまなご議論をいただいたこと、これをしっかりと踏まえながら、これから4年間市政運営に当たらせていただきたいというふうに思っております。この度は本当に皆さんにお世話になりました。よろしくお願いします。ありがとうございます。実は非常に短期の戦いになりました。皆様方には本当にこれまで以上にですね、お力を注いでいただいたところであります。まずはこの選対の屋台骨として中心で支えていただきました澤田連合後援会長、選対本部長もお務めをいただきました。本当にありがとうございます。さらには選対本部長の下にそれぞれ各地区の後援会組織、選対を作っていただきました各地区の後援会長、並びに役員の皆様方、さらには集落ご町内それぞれにご案内をいただきました世話人の皆様方にも心より感謝を申し上げさせていただきたいというふうに思っております。そうした選対の活動を支えていただきました斉藤代議士、また小野県議会に本当にありがとうございます。そして何よりもこの限られた時間の中で精一杯どのように活動したらいいのかということで、若葉の会の皆様、小林会長含め若葉の会の皆様には本当にお世話になりました。私だけでなく、うちの家内英子さんもしっかり支えていただきまして本当にありがとうございます。あなたたちの力がなければ今日はありません。本当にありがとうございました。